してみた。一度生まれ落ちたら生きる意味を探して、それはきっとね輝かしい世界で、だけどちょっと未来が霞む時も多々ある。それが僕はどうにも怖くてたまらない。自分探すよりもありのまま愛す方がいい。泣いても笑っても後戻りなんてできやしないさ。あの時味わった後悔も人生のスパイスになるんだ。きなこすごい？